どうも、メイカーズなんです。今日は夕方に一人で釣りに来ましたよと。すごい魚いるんですよ。やばいですね。夕方の川ってやばいですね。もうね、見えます？この魚影って魚、全部魚ですよ。すごくないですか？これ簡単に釣れるんじゃないですかね。なんで今日はちょこっと釣り動画ですね。いやすごい、やばいですね。これすぐ釣れるんじゃないですか。こんなにいたらすぐ釣れるんじゃないですかね。ちょっとやってみます。ここでしょうか。やばそうですね。やってみます。餌は白刺しですね。白刺し、こんなんです。こんな虫を使います。よいしょ。お、すぐ当たりますね。見ました？わあ、当たりが釣れたのかな。当たり消えましたね。入れてすぐ当たりがありましたね。あ、まだ餌があるか。あ、当たりが来てますね。来た。あ、ダメですね。餌取りですね。ちっちゃいのがいっぱいいるんですよ。ちっちゃいのがいっぱいいるんで完全に餌取りですね。いいっすね。こんな、お、来た。釣れました。これはアブラハヤですね。アブラハヤ釣れました。イエイ。そうですね。アブラハヤ釣れました。すぐでしたね。多分これ跳ねてるのが全部アブラハヤかもしれない。引き続きいきますね。よいしょ。すぐ来ますね。2投目で釣れた。はい。あ、さっきより大きいかもしれないですね。これはよいしょ。これもアブラハヤかな。これもアブラハヤですね。すごいですね。2投目で2連続ですね。もう釣れました。よいしょ。これもちょっとアブラハヤですね。イエイ。よいしょ。3投目ですね。どうかな。さっきはね、すぐ来た。あ、来ましたね。来た。よし。来た。いいっす。あ、割れましたね。でも餌はあるんで、よいしょ。もう一回。3回連続とかいかなかったですね。このね、よいしょ。当たりを起きてる。いい感じですね。あれ、来てますね。来た。よいしょ。釣れましたね。やった。これもアブラハヤですね。で、結果ですね、多分この辺で跳ねてるの全部アブラハヤなんじゃないかなと思います。夕方にね、夕間詰めっていうんですかね。すごいアブラハヤいっぱい跳ねてますね。すぐ釣れます。
すぐですねこれ。来た。あ、逃げた。合わせるのが下手。よいしょ。よいしょ。あ、また逃げられましたね。よいしょ。よいしょ。うまく当たらないですね。ちっちゃいのがねいっぱい続いてるんで、多分大きいのが来ればすぐ釣れるんですからね。油早ですね。油早釣りました。油早。はい、全部油早でした。10分ぐらいでねこんなに釣れましたね。入れてすぐね当たりがあるんで非常に釣りやすい魚かなと思います。油早ね。で餌はねなんかやっぱり川なんで流れがあるんで練り餌より白刺しが私は好きですね。っていう感じでいい感じにいっぱい釣れましたね。簡単でした。すごい。ただねこの油早って食べても美味しくないらしいんですよね。見た目すごい美味しそうなんですけどね。今度ね拓也さんにちょっと食べてもらおうかなと思います。では最後いっぱい跳ねてる魚を見て、こんないっぱいこんだけでは釣れますねっていう感じです。ブシュー。ご視聴ありがとうございます。おすすめ